さあ、ということで、このね、近くに大宮通りがあるらしいんですよ。なんと、それをね、ちょっとね、探してみようかなと思います。この先にあるらしいね。ここもね、結構住宅街というかね、閑静な感じのところですけど、私はなんかもう大宮って見つけちゃった気がする。待って、そこ大宮であっても、どうなんだろう。あれ、この先に大きな通りがあるんだけど、通りやはりね、ちょっとぴったりなもの。そうだ、通りっていうか、なんかね、あれはあれ、もうそれこそ大宮って書いてある黄色い看板のカラオケステージ大宮。歌います。すごい、7条って言うんだ。ということで、この大きな通りが大宮通りだそうです。すごい、でっかい。ね、大きいね。ね、じゃあこの通り、あの看板をちょっとね、近くまで行って探しに、写真撮りやすいところに。あ、いいね、いいね。行きましょう。はい。ちょうどいい看板見つけました。お、こちら。デデンデン。わあ、いいね。ここでなんかいい感じの写真が撮れそうな気がする。そうだね。ちょっとじゃあ、どうしようかな。なんか、金モザ、金モザ、キララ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 、ジャンピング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 しよう。そうだ。いいね、いいね。金モザといえばキララ作品、キララ作品といえばキララジャンプ、ジャンプといえばジャンピング。こういうのどう？すごい、何回してもらおう。連射連射、ちょっと連射で。そうしよう。行きます。行ける？よし、行く？せーの、よし、これどう？これどうだ？すごい、超飛んでますよ。ねえ、躍動感やばくない？大ジャンプ、大ジャンプしてる。すごい。これキララのジャンプで飛んでない？めっちゃ綺麗。すごい。表情もバッチリ。めっちゃいい。できました。はい、ということで、大宮しのぶの名前の由来になった大宮通りで写真を撮らせていただきました。日本に来て3年、長いようであっという間だったね。いろんなことを思い出しました。アリスと出会った日、高校生活の3年間、そうしたら涙より笑顔の方が出てきちゃいました。あのね、シナ、実は。お寺って何が違うんだっけ？この大仏様は夜になると奈良の空を飛びパトロールするで。私たちが友達になるのは運命だったんだね。私とアリスは小さい頃からずっと一緒、きっと来世も一緒なのです。なんとなくだけど、これからも仲良くしていくんだろうなって。この道を通るたび思い出すのね、この輝かしい日々を。日本とイギリスって思っているほど遠くないんだよ。私たち考えてることは一緒だったんですね。劇場版